夢叶えるプロジェクトサポーティドバイ au 自分銀行とは、ミュージシャン、作曲家、ダンサー、クリエイターなど夢を叶えたい人と、 YouTuber、サポーターなど夢を応援したい人が集まり、発信し、交流し、応援し合う社会貢献プロジェクト。そのプロジェクトをさらに盛り上げるべく応援していくのがこの番組。ターナー先生の夢かなラジオ。こんばんは、ターナーこと田中直人です。全国のコミュニティ FM を結んでお送りするターナー先生の夢かなラジオ。この番組はボイストレーナーで夢かなえるがむしゃら応援団の私ターナーと、夢かなえるで夢を叶えるために頑張っている素敵な仲間たちでお届けする、みんなの夢を応援し交流する社会貢献ラジオです。今日も始まりました。そして本日もこの方と一緒にお送りしていきます。皆さんこんばんは、夢かなえる事務局長の大阪昌司です。大阪さん、いよいよ今月ですね、はい、夢かなフェス、はい、いかがでしょうか。そうなんですよね、夢かなフェスですね、前からやりたいと思ったんですけど、やっとですねこの3月の24日渋谷の3会場でですねやることができました。はい、でこのフェスのですね中の特徴がですね、アーティストにハートを投げるっていうのを実験的にやったんですけど、それをもう少し膨らまして、デジタルのコンテンツを絡めてですね、善意や人の感動をアーティストに伝えるって新しい仕組みが今回入るんです。はい、その中で新しいアーティストがなんか食っていけるなんかビジネスのネタみたいなものをですね、新しい形で実験してみたいと思いますんで、素敵なバンドがいっぱい集まりますけど、それプラス今度応援する側もですね、いろんな楽しいことがあったり、アーティストの方から応援してくれた人にプレゼントがあったりですね、そういうコミュニケーションが取れるような新しいちょっと仕組みにしたいと思いますので、ぜひお楽しみにしてください。さすが夢かなえるですね、楽しみです、はい、さあまずはそんな夢かなの情報を夢かなえる事務局長の小坂さんに伝えてもらいましょう。夢かなインフォメーション。現在夢かなテレビがむしゃら応援団シーズン2が放送中です。この番組では夢かなえるに登録しているバンドやアーティストの特集や、夢かなえるのライブイベントがむしゃライブの模様、また SD ガールズ初主催のアイドルイベントの様子が見られます。音楽好きはもちろん、アーティスト活動に興味のある方も必見ですよ。番組 MC は元 AKB の松井咲子さんが務めてくれています。テレビ神奈川は毎週金曜日、テレビ埼玉は毎週日曜日、千葉テレビは毎週水曜日に放送中です。放送エリア以外の方は YouTube でアーカイブも今後見られるようになる予定ですので、詳細はぜひ夢かなえる公式ホームページや SNS をチェックしてください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあこの後はゲストをお招きしますが、今日はビッグなスペシャルゲストが来てくれています、はい、お楽しみに。ターナー先生の夢かなラジオ。ボイストレーナーで夢かなえるがむしゃら応援団の私ターナーが、全国のコミュニティ FM を結んでお送りしているターナー先生の夢かなラジオ、今週も夢かなえる事務局長の小坂昌司さんと一緒にお送りしています。改めてよろしくお願いします。さあ今週はスペシャルゲストに来ていただいてます。ドラマーの青山秀樹さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ドラマーの青山秀樹です。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。青山さんはビーズやキッカー浩二さん、ベビーメタルのドラマを務めたり、ウマ娘の楽曲でドラムを叩かれたりと大活躍なんですよね。今日はわざわざありがとうございます。お忙しいところ、こちらこそありがとうございます。小坂さんは青山さんにお世話になっているそうですね。はい、夢かなえるでもですね、スタッフはもちろんですね、今回もですね、ミュージックビデオコンテストの、中でですね、青山秀樹賞っていうのをいただきまして、もうアーティストにとっては勲章だと思うんで、もう本当にね、いろいろサポートしていただいて助かっています。ありがとうございます。いやこちらこそ。僕個人的にも本当神ドラマで、青山さんね会いたいと思ってて、ベビーメタルのドラムめっちゃかっこいい、もう今日ねドキドキしてます。いやいや、楽しみです。ありがとうございます。
今日はいろいろとお話を伺いたいんですが、その前に1曲お送りしましょう。青山さんに選んでいただいた曲なんですが、ビーズの見えない力という楽曲です。この曲を選んだ理由はどんなことなんでしょうか。この楽曲なんですけど、まあ、僕が、ドラムをなんかかっこいいなとかいいなと思ったきっかけの曲でして、小学校ぐらいですかね、あの地獄先生ヌーベというアニメがやってまして、それの入りましたね、流れた曲で、まあ、この曲は、まあ、僕の父が叩いてるってこともあって、まあ、ドラムをやるきっかけになった曲なので、うん、この曲を選びました、うん、それではお送りしましょう。ビーズで見えない力、インビジブルワン。お届けしましたのはビーズで見えない力、インビジブルワンでした。いやー、本当に素晴らしいドラム、立体的で、レコーディングなのにこの生聴いてる感じですね。実は私も17歳の時にですね、ホーライフさんのスタジオで青山純さんのドラム、レコーディング立ち会わせていただいたことあるんですけど、本当、はい、かっこよくて、はい、もうずっと聴いてましたよ。 ありがとうございます。はい、さあ今週はビーズなどでサポートドラマーとして大活躍されているドラマーの青山秀樹さんをゲストにお招きしています。この番組は夢を叶えたい人を応援するために放送しているんですが、そんな方々のために青山さんがプロのドラマーになるまでを伺いたいと思います。青山さんのお父様はビーズのサポートドラマーされていたり、山下達郎さんのライブやレコーディングでドラムを叩かれているプロドラマーだったんですよね。青山さんがドラムを始められたのはお父様の影響ですか。そうですね、まあ、もちろん父がドラムやってたってことがもちろんきっかけなんですけど、まあ、でも始めたのが結構僕中学2年生14歳ぐらいからでして、それまではずっとあの小学校時代は結構スポーツ少年で、あのサッカー、 J リーグが結構始まった年とかもあって、あ、ずっとサッカーやってて、うんうん、まあ、そっちに夢中だったんですけど、うん、はい、まあ、本当にその部活も中学2年生で終わった時に、まあ、何しようかなって言った時に、まあ、ちっちゃい頃からやっぱドラムとか、まあ、父の現場とかにちょっと遊びに行かせていただいたりとかしたので、はい、まあ、やっぱドラムが、まあ、叩ける環境っていうのもあって、やっぱそこで本格的に叩き始めたって感じですね。先ほど聞いていただいた見えない力が結構きっかけだったりもするんですか。そうですね、やっぱその印象がすごく小学校でも残ってっていうのが大きくて、まあ、最初のイントロ の、 そのギターとドラムのユニゾンのフレーズだったりとか、はい、それがすごくかっこいいなっていうふうに思ってたので、この曲からの影響がすごいですね。そこから学生時代もずっとドラムを叩いてるんですか。そうですね、ずっと基本そこからはもうずっとドラムやって、まあ、バンドやったりとかいう、そういう感じでやってます。そのドラムのプレイスタイルもやはりお父様の影響あるんでしょうか。親父の影響はその時、やり始めた時は逆に親父が、父ができないことをやろうと思って、すごい反抗期だったんですよ多分。中学でもう尖ってて、はい、もう親父をすぐ超えるみたいな、結構生意気なガキンチだったんで、大変なことですね。だから親父はまあワンバスっていうバスドラムが1個だけのプレイスタイルなんですけど、僕はもういっぱい並べてやろうと思って、ツーバスバスドラムが2つあって、それでなんか早いプレイスタイル、父は全然そんな速い曲とかそういう感じじゃなかったんですけど、とにかく速いが正義みたいな感じだったので、もう反抗期だ。逆にだからプレイスタイルは違うと思いますね、そこまで。はい、なるほどなるほど。じゃあルーツということではないという。そうですね、まあ、トータル的なルーツではあるんですけど、ちょっと違うかもしれない。分かりました。はい、その学生時代からバンドは組んでいたんですか。バンドはもう、そうですね、中学からも高校でも、まあ高校生でバンド組んでたりとか、もうずっとバンドばっかりやってましたね。やっぱり他のドラマーの方よりはこうなんか早いというか、身につくのとかっていうものに時間が結構短かったりしたんですかね。どうなんでしょう、今思えばそうだったかなっていうのはあったりはするんですけど、まあ、でもまあ本当にやっぱり家のありがたい環境で、まあ、ずっとまあ練習、電子ドラム的なものも置いてあったので、もう、はい、ずっと夜までパタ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 叩いてたので、その環境は大きかったですね。ほぼ毎日そしたらドラムに触れてみたいな。
そうですね、もうあの時はもう無我夢中でやってた思い出がありますね、はい、そういう時ってのは何かこう音をかけながら叩くのか、それとも音あのドラムだけを叩くんですか。いや、もうあの好きなバンドの曲を流しながらそれに合わせて、うん、はい、もう叩いて、アルバム1曲通して叩いてとか、もうなんかライブバージョンだともうその SE から自分もそこのステージにいる気分でドアから入ってくところみたいな、入場からこうやってってでもう呼ばれてもないのにあーって歓声受けてるようなシミュレーションもバッチリしながら部屋でやってましたね。もうスティック投げちゃったりみたいな、投げちゃったりもうスティック回したりだとかもね、あのもう余計なことばっかもうやっぱ練習してましたよもう素晴らしいですね、はい、そして2006年アルメリアというバンドでデビューをされてますが、はい、このバンドは青山さんが中心になって結成されたんですよね。そうですね、ここが初めて そのバンドのメジャーデビューという経験で、はい、自分が中心となって、まあ、いろんな人に声かけて、はい、もうその時にはその練習の成果をしっかり出してという感じですね。そうですね、もうすごく、はい、でもね、やっぱね、この自分の部屋でやるのとやっぱ本当にね、はい、そのライブハウスとかでどんどんやるのは、まあ、別次元なのでね、緊張感とかありましたけど、はい、でも今となっちゃやっぱこの経験があって、はい、もう全部身になってんだなっていうのがありますね。あ、はい、なるほど。そしてそのバンドを解散された後も音楽活動は続けられて、ベビーメタルや吉川晃司さんのサポートドラマも務められています、はい、自分のバンドとサポートメンバーというのはやはり違うものですか。いや、もう全然違いますね。やっぱ自分のバンドっていうのはやっぱ自分もやっぱメインというかアーティストの立場にもいたりするんですけど、サポートってなるとやっぱそのメインの人がいてそこをサポートするっていう職業なので、なんかあのもちろん最初なんかバンドのノリでそのままやっちゃったりしたらやっぱりもうドラムばっかうるさいだとか、なんかもうそんなにスティック回さなくていいよみたいなこともそうですけど、やっぱ全然正反対な感じというか、でもそれでもやっぱ自分っていうものを個性として出していかなきゃいけないっていう、なるほど、すごくもういろんなこと勉強して痛感したというか、ただのバンドのキッズの思考じゃダメなんだなっていうのがすごく違うポイントですね。そうするとサポートをやるとまたメインというか自分のバンドの演奏も変わってくるみたいな感じですかね。いや、もちろんそうですね。やっぱりこのやっぱもう歌ありきだと思ってるんで、自分的にはやっぱりその歌を引き立たせるというか、はい、ね、もう本当バンドばっかりやった時ってとにかく自分みんなが結構自分で一生懸命になりがちだ、うん、なので、はい、やっぱしっかりと周り見てやっぱ押し引きというか曲感だったり歌に寄り添うっていう気持ちを、やっぱり相手に寄り添う気持ちなんですかね、もうサポートっていうと、もうそういうのが大事だなっていうふうに思いますね。こう一定のビートを刻みながらその押し引きっていうのは、まあその音量の部分とか、こうあれですか、リズムの部分もこう前後していったりとか、そういうこともこう余裕を持って考えられながら叩けてるってことですか。そうですね、やっぱまあ音数だったりとか、そのもちろんその音量にもそうですけど、やっぱ曲全曲通してみたいな流れだったり、歌の人がここで一番ピークを持ってきたいんだなってところに合わせてあげるというか、なんかもう言われなくてもあうんの呼吸でそれは察知してやらなきゃいけないんだなっていうのを、やっぱな逆にいいよいいよっていうふうにはほとんど言われないんですよ。なんかダメなとこあったらちょっとこうしてほしいっていうのが、うん、デフォルトであるんで、だからもうそういうふうにこうもうできて当たり前的な、やっぱそういう感じの場にも行った時に、あ、プロの世界ってやっぱこういうことなんだな、できた当たり前でプラスアルファどうしていくかなんだなっていうのはすごくもう痛感しましたね。なるほど。そして2021年、お父様がサポートドラマをされていたビーズのサポートの話が来るんですよね。この時はどういった感情になりましたか。いや、もうなんか鳥肌が立ったというか最初あんま現実を受け止められなかったというか、ああ、はい、僕みたいな、そういったところだったんですね多分まあ水さんもともとずっとね外人さんたちのバンドでやられてて、まあコロナってこともあって、うん、まあ逆にそういうピンチがチャンスになったのかなと思いながら、でも、うん、もう断る理由なんか一つもないので、むしろまあね
まあ親父が与えてくれたチャンスなのかなとか思いながら、こうとりあえずまあオファー受けてやりますって言った時に、まず親父の墓参り行って、うん、はい、ありがとうって思いとやってくれよっていう気持ちを伝えて、すごい感情でしたね。もうなんかよく分かんなかったですね、もう。いや、もうやっぱじゃあずっとやりたかったっていう思いもあったってことですかね。いや、それでももうそういうことでならなくて、バーンとこう、なんか、いや、なんかもう夢物語みたいな感じで、なんかまあね、はい、親父私もうずっとやっぱ日本人バンドでやることはそのとやってた時、当時は別に全然思ってなかったので、はい、まあなんかそんな風にも全然思ってなかったというか、あ、まあ、もう描いてもなかったことが、そうです、急に絶対ないだろうなっていうことでもう思っちゃってたので、人生何が起こるか分からないなっていう。そうですね、はい。小坂さんから青山さんに質問したいことはありますか？はい、この番組はですね、音楽のプロとして食っていきたいって人もいっぱいいて、イメカナのアーティスト登録も1万人を超えてるんですね、はい、そういう人にとって、まあ、青山さんみたいにね、世界日本、ね、両方で活躍されてる方が続けていったり今後夢を持ってやっていくっていうことで、はい、どういうところが大切なのか、はい、まあ、いっぱいあると思うんだけど、はい、特に大切なことを一つか二つちょっと教えていただければと思います。いやだから、ね、自分もまあいろんなことがあるので、はい、もう絶対にもうなんかまずはもう当たり前ですけど、うん、諦めずにやっぱ続けていく、まあ、もちろん続けていくっていうのがすごい大変だし、うん、大変ですよね、やっぱりエネルギー使うんですけど、うん、やっぱそのなんか気持ちがやっぱ一番大事だと思いますね、うん、もうやっぱそういう気持ちって、ね、人にも伝わりますし、うん、その熱い気持ちだったりとか、うん、そのね、今もう僕30代ですけど20代若い子たちもそうですけど、うん、いろんな活動の幅が今で、ね、制限されてる中で苦しながらでも、うん、でも逆にみんながそうやってなかなかできない状況の中でピンチをチャンスに変えてこう、うん、いろんなことを考えながらできてる人が逆にポンって出ていくのかなっていうふうにも思うので、なんかもうこうなっちゃったからダメだよねっていう、そういうなんか諦めない気持ち、こうなっちゃったから逆にチャンスじゃねっていうふうに思えた方が僕はやっぱどんどん可能性広がるんじゃないかなって、自分もいろんなこと体験した中でそう思いました。やっぱ諦めない気持ちってめっちゃ大事ですよね。大事ですね、はい。まあもちろんね、やっぱ若い20代の子たちって今やっぱそのテクニック的なものもやっぱね動画でこう載せたりとか、もちろんすごい人がいっぱいいるんですけど、やっぱりこういう僕的なサポートみたいな活動したい人ってやっぱなかなか一人じゃなくてアンサンブルでやるんじゃないですか、音楽って。だから本当にコミュニケーションとかやっぱそういった、まあやっぱり最終的には人対人だと思ってるので、そういうやっぱコミュニケーション力だったりとか、やっぱその人がどう思ってんだろうとか、相手のことを考えながらいろんなことでプレイしていくっていうのが全然なんか大事というか近道になるんではないかなとはちょっと思いましたね。僕なんかもいろんな、ね、アーティストのこうライブとかに、ね、呼ばれてもしょっちゅう行くんですけど、はい、やっぱり心をこうなんかこう共鳴できたりする時って、はい、さっきの寄り添う形ができた時にすごい素敵だと思うんですよ ね、はい、ね、だからさっきの寄り添うっていう言葉もねすごい大事だなと思って、はい、ついついみんながこう出ていってガチャガチャになって分かんなくなっちゃうんですから、ライブだから特に、はい、その中で本当やっぱり感動するライブって必ず それぞれが寄り添ってできてる、はい、すごい言葉だなとさっき思ってたんですか。いやいや、とんでもないです、もう本当に感動しました。ありがとうございます。自分、ね、もう若い時10代なんかもうとにかくもう叩きまくる、みんながもう俺が俺がっていう気、やっぱアンサンブルになってないんで、そうですよね、そういうのも自分もいろんなこと同じように経験して今思えばそうだったなっていう感じでしたね。いい話聞きましたね。いえいえ、はい、諦めない気持ちと寄り添う、ね、大事だよね。気持ちはやっぱすごい大事だと思います、ね、うん、ありがとうございます。本当に人と人というところで、はい、はい、皆さん本当頑張っていきましょう一緒に、はい、ここでもう一曲青山さんが参加されている曲をお送りしましょう、はい、馬娘プリティダービーの楽曲で、はい、デストロイフォーダーザインという曲なんですが、はい、この曲はどんなところに注意してドラムを叩きましたか？この曲もですね、依頼来た時はもう自分もうわすごい曲来たなと思いながらどんなところに注意してとかもう全部注意して叩いてた感じなんですよ。手数足数すごく多かったので、うん、もうでもすごい面白い、ね、今馬娘大人気なコンテンツでめっちゃかっこいい曲ですよね。いやいやいや、僕もなんか
全然そんなに詳しくなかったんですけど、ウマ娘さんってことでなんか可愛らしいね楽曲なのかと思ったら、結構いろんな楽曲がかっこいいし ね、見てる層も広いんですよね。すごいですよね。僕なんかも大好きですから、はい、もういいなんかすごいなと思いながら、でもいろんなとこ全部注意して聞いてもらいたいですって感じです。わかりました。もう全部もう 1分1秒と もう本当にほっこっていうとこあんまないで、全部って本当にざっくりしてすいませんけど、めっちゃかっこいい。とんでもないです。楽しみです。、はい、それではお送りしましょう。谷のギムレット CV 松岡美里さんでデストロイフォーダーザイン。お届けしましたのは谷のギムレット CV 松岡美里でデストロイフォーダーザインでした。いや、ラジオでキックの音がこんなかっこよく聞こえる曲ってあるんですね。すごい。もうね、聞くだけで汗だくになりますね。だからすごかったです。もうびっくりです。はい、ここでこの番組の恒例の質問をさせていただきたいと思います。はい、青山さんの今後叶えたい夢について教えてください。いや、もうね、いろいろ、まあ、考えてもいろんなことを叶えたいんですけどね、やっぱもう自分的にもやっぱりそうですけど、やっぱもうなんていうんですかね、この音楽をもっと盛り上げたいというか、もうバンド、昔みたいなあのバンドが流行ってた時代だとか、やっぱりもっとアーティストがどんどんこうね、もう輝けるような、もうライバースとかもどんどんなくなっちゃってて、やっぱり自分も10代とかまだバンドが結構いっぱいいた時のああいう状況にもう一度なんかやらせたいですね。もうやっぱ今若い子たちが特にね、そのどうやってプロになっていくとか、そのやっていくんだっていう、もう窓口が何にもなさすぎちゃって、やっぱりそういうきっかけ、せっかくいろんな技術とかも発達してて、みんなすごいテクニックあるのに、すごいんですよ最近の若い子ね、もったいない子たちばっかりなので、なんかそういうのを一緒にこう盛り上げていきたいなっていう、ぜひお願いします。本当それ思いますね。力貸してください。はい、いやいや、それをもう一緒に尾崎さんと一緒に叶えていきたいなっていうのは本当ありますね。はい、いやー、めちゃくちゃいい話です。音楽をもっと盛り上げたい、青山さんに言っていただくとなんかもうドキドキするし、なんかこれからが楽しみになってきました。なんかめちゃめちゃ嬉しいです。ありがとうございます。そろそろお別れの時間になってしまいました。最後にお知らせしておきたいことはありますか？お知らせなんですけど、僕あのツイッターの方やってまして、そちらで結構あのいろんな告知解禁になったものをお知らせしてるので、よかったら青山秀樹でツイッター検索していただけたらと思います。よろしくお願いします。はい、もう青山秀樹さんの秀樹は英語の A ですね。はい、そうです、英語の A、 樹木の木で、はい、僕もあの早速フォローさせていただいてますので、すみません、ありがとうございます。はい、フォロー返します。すごい素敵なツイッターなので、ぜひ皆さんフォローお願いします。はい、お願いします。はい、ということで今週のゲストはドラマーの青山秀樹さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ターナー先生の夢かなラジオ。ボイストレーナーで夢かなえるがむしゃら応援団の私ターナーが、全国のコミュニティ FM を結んでお送りしているターナー先生の夢かなラジオ、ラストは夢かなえるミュージックビデオコンテストボリューム4でターナー先生賞を受賞した高橋龍さんのロストを聞きながらお別れです。ここで私ターナーからのお知らせです。ターナー先生でツイッターやってます。ロストのね、曲の YouTube とかもアップしてますんで、ぜひ皆さん見ていただけたらと思います。そして小坂さん、夢かなインフォメーションをリスナーの皆さんにもう一度お知らせしておきましょう。はい、現在夢かなテレビがむしゃら応援団シーズン2が放送中です。この番組では夢かなエールに登録しているバンドやアーティストの特集や、夢かなエールのライブイベントがむしゃライブの模様、また ST ガールズのアイドルイベントの様子が見られます。音楽好きの方はもちろん、アーティスト活動に興味のある方も必見ですよ。番組 MC は元 AKB の松井咲子さんが務めてくれています。テレビ神奈川は毎週金曜日、テレビ埼玉は毎週日曜日、千葉テレビは毎週水曜日に放送中です。放送エリア以外の方は YouTube でアーカイブも今後見られるようになる予定ですので、詳細はぜひ夢かなえる公式ホームページや SNS をチェックしてください。さあ、夢かなえるプロジェクトサポーティドバイ AU 自分銀行では、夢を叶えたい人と夢を応援したい人が集まり、発信し応援し合うプロジェクトです。あなたもぜひ参加してください。
この時間のお相手はボイストレーナーで夢叶えるがむしゃら応援団ターナーと夢叶える事務局長の小坂昌司でした。また来週、さようなら。